チャオ、あちゃんです。今日ね、ちびきさばき終わったんで、ちびきを使ってね、ちょっとまだあら汁を作りたいと思います。ちびきね、頭がね、ちょっと血合いの方ね、こんな感じに血合いのところがあるけども、で、腹骨ね、で、この人やかって2つに分けるのよ。1回で多いのよ、あれすんのよね。あら汁とんのよね。だから気分ね、ちょっとこっちにね、冷凍しておきます。なんでこっちにしたかった？ひできにね、切っといて作ると楽でしょう。で、これを、今日使います。で、沸騰してきたらね、ちびきを使って入れます。ついでに皮も指とこう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。
さばき系 YouTuber あるあるらしいわ。キッチンペーパーがよく減る。確かにね。もっとでもさばいてる人から比べたらちょっと減らへんもんなんだけどね。今いるかさばいるか同時に使う時あるからみんなね、そんな思ったやつがどうしちゃうんだろう。貧乏性やてか貧乏やから。一応ね、これ皮の湯引きができました。完成で、半分だけね、ちょっとだけ切って、よいしょ。大体何するか分かるでしょ。今度は忘れた。飾り包丁入れよう。すぐ忘れちゃうんだよ。そうです。よし、これをちょっと水につけます。ちょっと食べてみます。サバです。
本当に学びます。ではね、まず一品作っていきます。あ、七味はなかった。ラスト1枚になっちゃいました。これをね、どれにしようかな。1台ぐらい、これぐらいに切ります。大きいかな、これか。ちょっとこれ横でやるのどうしようかな。これぐらいできる。入れます。で、ここにね、調味料、この前エイヒレをつけた漬け汁、これに漬け、これで漬けします。これがね、結構、味が出てるのよ。あ、入れすぎた、入れすぎた。まあいいや、これを、まあ、ちょっと漬け汁にして、あんまり入れすぎた。アボカドちゃんを、これね、ニキビ品で凍ってたから多分大概売れてると思うね。よし、ほら、売れ売れ。で、汚れてやったりします。しょ、これをね、あー、もう上上、今日は食べてしまう。大根とか、ここにね、漬け汁を、漬け汁入りすぎて一緒に漬けたいと思うでしょ。また違うね。もうつけていきます。
しょう。ね、ちょっと豪華にね、このやった方が。で、ね、感じです。よいしょ。はい、今日は8匹をさばいて、お刺身と、漬けと、皮の湯引きで、あら汁を作ってみました。で、漬けの方はね、また、後であれします。混ぜてね、盛り付け後でしていきます。はい、ということで今日この辺で終わりしたいと思います。またね、バイバイ。今日のあっちゃんの、8匹を使って、何品作れるかな、よかったやと思ってたら高評価を応援コメントチャンネル登録してこれから見てくれたら嬉しいです。ではまたね、バイバイ。